皆さんこんにちは、あかねです。台湾が大好きで日本にいても台湾気分を味わいたいということで、今回は日本で購入した台湾食材をご紹介したいと思います。スーパーや台湾食材のお店で気になったものをいろいろ買ってきました。私が今回行ったのは台湾古州っていう川崎市内にある台湾食材を取り扱うお店と、あと業務スーパーです。それでは早速ご紹介していきます。スタート。はい、まずは台湾古州っていうお店で買ってきたお菓子やお茶類ですね、ご紹介します。まずお茶です。こちらの東方美人のお茶を買ってきました。九十銘茶っていうところの東方美人ですね。これは日本にある会社が台湾の茶葉を使って売っているそうです。ティーパックではなくリーフタイプのものです。ティーパックのものもあって、店員さんと話してたらもうリーフの方が断然美味しいってことだったんで、こちらを買ってきました。これは 40g 入って1598円でした。はい、続いてこれね、気になってたんですよ。ライチケーキ。多分これくらいのサイズのものが123456788個入って698円ですね。これは台湾で作られたものだそうです。今までパイナップルケーキ、あとマンゴーケーキは見たことあったんですけど、ライチは初めてだったんで、どんな味か気になったので買ってきました。後で食べてみたいと思います。はい、ケーキつながりでパイナップルケーキですね。この2つはリリアンズベーカリーっていうところのパイナップルケーキです。同じメーカーなんですけど、こっちがちょっと安めで、こっちがちょっと高い方、380円と280円。店員さん曰くこっちの方がクッキーの部分が薄くて、中のパイナップルあんがたくさんぎっしり入ってるそうです。確かにこう比べても重さがこっちの方がずっしりしてる感じはあります。食べ比べしたいなと思って2つ買いました。台湾でだいたい毎回パイナップルケーキを買ってるんですけど、皆さんどこのパイナップルケーキが好きですか？おすすめあったら教えてほしいです。私は新順花っていうのかなっていうお茶屋さんに行った時にパイナップルケーキを買ったのと、あとはホテル日光にあるロイヤルベーカリーのパイナップルケーキをこの間買いました。どちらも美味しかったんですよね。台湾の方々にとって美味しいパイナップルケーキってどこなのか気になる。というか普段から食べるんですかね、台湾の方々は。それかあれはお土産として定番なだけで台湾の方はあんまり食べないんでしょうか。教えてください。はい、続いてこちら、このレトロなパッケージかわいい。これはトーファの素。この中に粉が入っていて、この粉をお水でまず溶かして温めた豆乳を入れて冷やすとトーファが出来上がるっていうものですね。この中には 90g 入っていて 30g あたり1リットルの豆乳で作るそうなので、これで3リットルの豆乳分作れるそうです。こういう系のトーファ食べたことないので、ちょっとどんな味か気になりますね。なんか with Mother's Taste って書いてるのがすごい美味しそう。このトーファと一緒に食べたいなと思って買ったのがこちらのピーナッツです。これは398円でした。店員さんにトーファを食べる時に何かシロップ的なものあるかって聞いたら、台湾で一番定番なのはこのピーナッツっていうことでピーナッツを買ってきました。このシロップ自体にも甘さがついているらしくて、トーファの中にこれをざーっと入れて、好きなトッピングとかしたら美味しく食べれるそうです。ミルクピーナッツスープって書いてありますね。続いて冷凍食品も買ってきたんでちょっと持ってきます。こちらも台湾古州というお店で買ってきた冷凍食品になります。大根餅です。もうこういう四角に切られた大根餅、これを焼くだけ、油で焼くだけで出来上がるそうです。焼いてもいいし、蒸しても電子レンジでやってもいいらしいですね。このまんま食べるのはもちろん、切ってなんかお味噌汁、スープとかに入れたり、おかずの具材にしてもいいらしいです。これは原産国日本になってますね。日本で作られたんでしょうね。原材料は大根、もち粉、でんぷん、豚肉、砂糖、ごま油、大豆油、食塩、米酒、香辛料、醤油などなど。大根餅はいろんなところで結構売ってるので、どこのが美味しいか今後いろいろ食べてみたいと思います。そして私が今一番食べたい胡椒餅。胡椒餅めっちゃ食べたいんですよ。これは横浜の中華街にあるやつだね。和風鎮だっけ。和風鎮っていうね、横浜中華街にお店があるんですけど、そこのみたいです。これはもう出来上がったものなので、これを解凍して電子レンジでチンして、その後トースターでトーストすると美味しくなるそうですね。食べたことないのでどんな味がするかちょっとわかんないんですけど、多分美味しいでしょう
このワンフーチンっていうところの小籠包もすごい美味しかったので間違いないと思います。多分後で食べます。続いてこちらはユーウェンですね。ユーウェンの、黄色いやつと紫のやつ1個ずつ買ってきました。お湯で茹でてお水で締めたらもう完成ってやつですね。さっきの豆腐にトッピングしたくて買いました。1個がね結構ちっちゃいのかな、ちっちゃめな感じがする。こんな感じ、第一関節ぐらい。茹でたらちょっと大きくなるかもしれないけど、これは1個429円でした。今日これから豆腐を作ってみたいと思うので、これも一緒に使いたいと思います。はい、続いて業務スーパーで買ってきた冷食です。これ気になってたんですよね。黒ごまタンユエン、もちもちした食感の一口サイズのお団子の中に黒ごまが入っているお餅ですね。黒ごま大好きなんでこちら買ってきました。続いてこちらスプリングオニオンケーキ薄焼き瓶。これは焼くだけでこういう台湾の屋台で定番のおかずスナックが出来上がるそうです。5枚この中に入ってます。これは原産国も台湾。インスタグラムで業務スーパー台湾購入品って調べるとこれ結構出てきてたんですけど、このまんまでもいいらしいんですけど、醤油をかけたりポン酢かけたり、あとチーズをかけて食べるっていう方もいました。チーズかけて食べるやり方気になるんでやってみたいと思います。と言ってもチーズがないのでチーズを買いに行かないといけないんですけど、はい、以上が私が今回買ってきた台湾食材たちになります。これからちょっと豆腐を作ってライチケーキを食べたいと思います。お茶を飲みながら。はい、これから豆腐を作りたいと思います。ちゃんとねこういう風に日本語で作り方を書いてくれてるのありがたいですね。無調整、間違えた、調整豆乳買っちゃった。なんか無調整豆乳ってレシピには書いてあるんですけど、調整豆乳を買ってしまった。どうだろう、大丈夫かな。大丈夫でしょう。粉3分の1をお水 125cc 入れて溶かす。この豆腐の粉3分の1でだいたい 2,3 人前だそうです。でこれをお水 125cc、 こっちに入れた方がよかった。結構すぐ溶けた。沸騰直前まで温めるらしいです。1リットルがこの中に入りそうにないから、こっちちょっと大きい容器に移し替えます。全部入ってくれ、お願いします。あ、待って、入らない。入るか、ギリ、超ギリ。入ったパンパンだ。はい、こんな感じで超ギリギリの豆腐液が完成。これを15分置いて出来上がるそうです。それではまた後ほど。豆腐バイバイ。豆腐を待ってる間にオリエンタルビューティー飲みたいと思います。パッケージ曰く2分待つそうです。蒸して3杯から5杯は飲めるそうです。試食します。これがパイナップルケーキ。パイナップルケーキは2つ買ったんですけど、こっちが安い方のパイナップルケーキで、こっちがライチケーキ。初めて食べます。それとオリエンタルビューティー入れました。いただきます。まずお茶から。美味しい。ちょっと甘みがある感じするパイナップルケーキ。いただきます。美味しいけどパイナップルの酸味がもう少しあった方が私は好きです。かといってすごい甘いわけでもない。美味しい。これパイナップルケーキですね。外のクッキーは結構サクサクな感じ。続いてライチケーキ。初めて食べます。ライチの味する。中はパイナップルと同じようにあんが入ってますね。美味しいんですけど、もう少し味があった方が嬉しい。味がないわけではないけど薄い感じがするかも。他のライチケーキを食べたことがないから分かんないんですけど、ライチケーキってこんなものかもしれない。もしかしたらライチの味があるはあるんですけど、あんまり感じないかも。でもさっきこの外側部分のを食べてクッキー生地が多かったからライチの味が少ないって思ったのかもしれない。今この中の真ん中あたりを食べたら結構ライチの味する。
結構さっぱりしてて美味しいかも。でも私はやっぱパイナップルの方が好きですね。何液体、めっちゃ液体なんですけど、下の方はこんな感じだけど上はもうほぼ液体。わー、何がいけなかったんだ。調整豆乳だからかな。わー、ショック。豆腐は失敗しちゃったよ。プリンみたいになってるとこもあるんですけど、まあほとんど液体でした。作り方をちょっと間違えてみた。茹でたユーエンとピーナッツとごま団子を入れてみました。食べてみます。まず豆腐自体から。味は悪くはない。このお団子も食べてみます。はいはい。美味しい。すっごいもちもちしてる。今 Google で豆腐が固まらない理由を調べてたんですけど、調整豆乳の使用が原因だったみたい。やっぱり本場で食べるのが美味しいね。はい、今回の動画いかがでしたでしょうか。もし他にもこんなものも売ってるよとか、おすすめの台湾食材のお店とかあったら教えてください。こういう冷凍食品たちが実際の台湾で食べる味とどう違うのかっていうのもすごい気になります。それでは最後までご覧くださりありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。